はい。はい。はい。お客様ご案内します。ご利用は初めてですか？いや、あります。ありがとうございます。はい。ご説明はよろしいですか？大丈夫です。はい。お決まりになりましたら、こちらのベルでお呼びください。はい。11時から16時までがランチタイム。17時までランチ17タイム。時までが。はい。で、ランチタイムだと時間制限がない。ないです。はい。あ、じゃあ17時までに入れば時間制限がないということ。そうですね。平日はわかりました。はい。じゃあ見て選びます。はい、かしこまりました。強くしてなかった。偉いけどみんな後ろにいるんだけど。誰？いいじゃん。スタンダードで、スタンダードコースです。はい。年はいかがいたしますか？焼き鯛の塩だし、はい。もう一ついかがいたしますか？え鶏、それで。はい。はい、かしこまりました。お飲み物ワッフルソフトクリームは別料金になりますが、いかがいたしますか？なしで、なしで、はい。お水ご利用ください。その他にもお肉をなどご用意しますので、はい4分のお取りになってます。はい。これきついだったら、平日13時48分。牛肉ですね。ちょっとバラ、豚のバラ、豚のロース。これつくね、バラで作る。あ、これなしでいいですか？こちら。全部これ。牛肉だけでよろしいあ、ですか？はい。はい、かしこまりました。牛肉もう少しお持ちしましょうか。あ、じゃああと3つお願いし3ます。つ。はい、かしこまりました。